写真拡大。阪神に新加入するヤンハービストラーテ内野手、32、全マーリンズ参加 3A が、最速で24日 DeNA 戦、甲子園で一軍デビューする可能性が出てきた。21日午後に来日した同内野手は、22日に入団会見を行う。関係者によると、ソラーテは23日の甲子園で行われる DeNA 戦の試合前練習に参加予定。そこでの動きを一軍首脳陣が確認した上で、その後の日程が決定されるという。24日は一軍が甲子園で DeNA 戦、2軍を鳴尾浜で BC 福井富山選抜との練習試合が組まれている。ゴーサインが出れば23日に一軍登録される可能性もある。その流れで本拠地デビューを果たすという運びだ。矢野監督も、もちろん点を取るために補強しているのでね。メジャー75発内が戦力として加わるのはもうすぐだ。